パッと見どう？パッと見。みんなの作品と何が違う？そうだね。下についていない。はい。うますぎる。具体的にどこら辺がうまいと思いますか？ちゃんと整っている。そうだね。二度書きした？そう言わなくていいです、そういうことは。二度書きしたは言わなくてください。じゃあ、右払いとか羽とかどう？そういうところを見てみて。全然違うでしょ？ちゃんとこう右払いをしようとか、跳ねようとかっていうのは伝わってくるでしょ？ちゃんと。こういうところ、これが3級レベルなんですよ。これでやっと3、あ、これで少なくともね、4級はね、余裕で合格できるの。これぐらいかければ。これが4級にふさわしい作品なんですよ、皆さん。これを皆さんは目指していただきたいのです。すごいよね。なんか、こうちゃんとこう、勉強してる人の字って感じがする。皆さん、これを目指すんです。こういうね、右払いとかさ、じゃあ一回止まって、方向を変えるとかさ、こういうところ跳ねてますよね、こういうところもしっかりと。これが楷書。これが楷書体なんですよ、皆さん。まあ、パッと見で、まあ、いちかさんの方がいいかな。パッと見ですよねって言いましたね。はい、これ皆さん、いい作品っていうのは、パッと見でわかるもんなんです、皆さん。よく見ないと、いい作品だってわかんない作品は、良くない作品でございます。皆さん、よく覚えてください。ね、皆さん、人間の、ね、お友達の第一印象、ね、汚い人がいたとします。汚い人。その第一印象に決めるでしょ？それと同じなんです、作品は。作品も同じなんです、皆さん。パッと見の印象でもう、あ、この人はちょっとダメな人だな。パッと見の印象で、いい印象を与えましょう。給食とかもそう。私はその、パッと見、じゃどういうふうに書けばパッと見いい作品なのか、その書き方、これを教えてます。よろしいですか？はい。枠ギリギリに書かないようにしたいですね。枠ギリギリに書かないようにして、この、今これ、てててってやりましたね。この中には入らないようにしたいのです。はい。4級は大人の方も受験する級です。で、大人の雰囲気を出したい。大人の雰囲気っていうのはどういうことか、具体的に。例えば、これ、ね、枠ギリギリに書かずに、まあ、これでいちかさんの例に目指すけどね。なんかちょっと枠から離れてるでしょ、こういう風に。これがね、大人の雰囲気なの。本当にすごいじゃん。で、枠のギリギリまで書いちゃうっていうのが、これがちょっと子供っぽい印象っていう風に、これね、覚えといて。あ、つまりこう、枠ギリギリに書いちゃいけないってことだけ覚えといて。で、これ字形がね、字形を綺麗に書く。字形ってこのあれね、字の綺麗さね。字形を綺麗に書くっていうよりかは、この、枠ギリギリに書いていないかなとか、そういうの見られます。あとはこう、バランスよく書いてるかなとか、そういうの見られますと。等間隔、なんか等間隔な感じで。どっかこう、なんか大切だけすっごいこう、なんかめっちゃこう詰まってたりとか、にしようだけうわってめっちゃ開いてたりとか、しないように書くと。全部同じような感覚で書くってことだよね。